はい、バイブルツヤギャリー、小林と小林と申します。今日はこの国産のね、土鍋がすごくね、値上がりしているっていうね、ことについてお話をしていこうかなと思っておりますので、ご視聴の方よろしくお願いいたします。以前の動画で何ヶ月か前ですね、今は2024年の10月31日なんですけれども、何ヶ月か前にこの国産のね、土鍋に使われている耐熱の土、ペタライトというね、土、これはアフリカのジンバブエという国の鉱山から輸入しているんですけれども、この鉱山がね、中国の企業に買収されてしまう、買い取られてしまったということで、このペタライトが日本にね、入ってこなくなるんじゃないかということで、そういったね、お話を以前させていただいたかと思うんですけれども、やはりね、そのペタライトという鉱物、これが日本に入りづらくなってきています。で、またこのペタライトというのはね、リチウムというね、電池に使われる物質が含まれているんですね。ですので、今、EV、ちょっと今下火になってるんですけども、電気自動車に使われるリチウムを確保するために、どうも中国の企業が買い取ってしまったということなんですよね。で、そのちょっと今下火にはなっているんですけれども、当然日本はそのペタライトを主に仕入れていて、それがないと土鍋が作れないということになってしまっているので、非常にね、価格が、足元を見られているでしょうね、高く買わされているというような現状になっています。全く供給が止まったわけではなくてですね、価格がね、かなり高騰した価格になってしまっているということなんですね。ですので、この今、これはね、以前に仕入れた、昨年に仕入れた土鍋なので、旧価格にはなっているんですけども、かなり高騰しています。以前はね、これ3000円ぐらい、一人用の土鍋でね、3000円から4000円の間、4000円に行かない程度ですね、の価格であったものが、今年ね、10月、ちょっと涼しくなってきていましたので、一人用の土鍋をね、仕入れようと思ってメーカーさんのカタログを見たんですね。今年改定されたカタログなんですけれども、見ましたら、やはり価格が相当上がってまして、4000円から、高いものだと5000円ぐらい、一人用の土鍋でですね、なっておりました。ですので、ちょっとね、これはただでさえね、不景気がずっと続いて、物価も高騰している中で、この価格ですと、本当に一人用の鍋に4000も5000も出さなきゃいけないのかっていうね、そんな申し訳ない気持ちでおります。で、ただですね、私ども、去年とか、仕入れたものは旧価格で出させていただいておりますし、それからこの夏にですね、メーカーさんにお話をして、価格が上がる前のものを頼んできましたので、11月になりましたら入ってくる予定ですね。ですので、順次ご紹介はしていこうかなと思っております。で、またメーカーさんも、非常にやはり一人用土鍋で4000、5000円っていうことになりますと、なかなかね、買いづらいということで、企業努力をして、なるべく価格を上げないようなものも作られてきておりますので、そういったものをね、ちょっとセレクトして、店頭に置こうかなというふうに思っております。ですので、旧価格です。去年以降に仕入れたものに関しては、その前の価格で出させていただいております。ネットに関しても、
そのように出させていただいておりますけれども、今後ね、仕入れるものに関してはやはり原材料自体も上がっております。で、燃料費もこの11月からは補助がなくなる、打ち切りというようなことを言われておりますので、作る燃料費も高騰しておりますの、高騰することが予想されますので、なかなかね厳しい状況になります。メーカーさんもなるべく値段をお値打ちにというふうには思っておるんですけれども、そういった事情がございますので、どうしてもねこれは新しいものに関しては上がっていってしまうかなというふうに思っております。ただ私どもとしましては質はね落としたくないので、若干の値上がりはあるかもしれませんけれども、なるべくお値打ちにご提供させていただこうかなというふうに思っておりますので、ぜひね今後ともどうぞよろしくお願いいたします。はい、ご視聴いただきましてありがとうございます。器に興味のある方はぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。またネットショップもございます。ぜひご覧いただきたいと思います。また SNS やっておりますのでぜひご覧くださいませ。バイルズやギャリー小林と岐阜や長瀬、すぐ近くにございます。 Google マップで検索していただきます。いただきますとすぐ出てまいります。ぜひね遊びに来ていただきたいと思います。それではまたお会いいたしましょう。